おはようございます。今日の話は最根端の教えという、監修が森谷浩先生の本ですけれども、その中からですね、増やすよりも減らすことという話です。人生、一部を厳正せば、すなわち一部を調達すというですね、難しい言葉があります。それはどういうことかというと、増やすよりも減らすことということなんですけれども、何かを減らすことによって不要なものを捨て去り、俗世間のしがらみから抜け出すことができると。で、この後に続く言葉がいくつかあってですね、それが例えば交友だとか、分別、交友関係が広いと楽しみは増えるかもしれないけれども、交友関係も無用な交友関係は減らすことも大事だよということを言ってるんですね。それは後に書いてありますけど、口数が多いとですね、非難を受ける機会も増えると、余計なことを言っちゃうと、そういうふうなことがあると。で、分別が増えるとですね、考えることも増えて気持ちが疲れます。分別臭いと言いますよね。この人は分別臭いな、そうするとそれが過ぎるとですね、疲れちゃうと。で、知恵がありすぎるとですね、自分が本当にやりたいことを抑え込んでしまうと、器用貧乏というか、頭が良すぎるとうまくいかないというようなことですね。で、これを読んで思ったのがですね、これは一理を起こすは一概を除くにしかず、一字を称ずるは一字を省くにしかずという言葉があります。これはチンギスハンの最長であったヤリツォザイという人がですね、その子供にも使えたんですけれども、チンギスハンの、利益になることをですね、一つやるよりも一つするよりもですね、現在害になっているものを一つ除いた方がいいよと言っています。それから、新しい一つを起こす、新しい事業を一個起こすよりも、足を引っ張る部門や事業を一つ廃した方がいいよと、ということも言ってます。これがさっきの、一字を除くという話ですね。で、これをですね、一字を称ずるは一字を省くにしかずということをですね、ことを省くにしかずということに、略して言ってます。これは略して生字、もっとしゃ省くと生字と言いますね。些細なことや枝葉を切り捨てて、根本や本質を追求することが大事だと。木を見ても林の水になってはいけませんよと。で、現代社会っていうのは何かを足すことばかりを今考えてます。それなぜかというと、あれが足りない、これが足りないと、足りないことばっかり考えてるんで、足すことに目がいってしまうんですね。しかしですね、そしてどんどんいらないものが増えていくと。だけれどもですね、そういうことのいらないものを削ると。そうするとですね、今そういうステイホームの時なんで、生じのチャンスなのかもしれないということです。じゃあ今日これで終わり。